まさかのですね、大学側から武田塾に苦情、それで会議になったのね。そうだよ、もう河合塾辞めたからこれ初めて話せるわ。さあ、で始まりました、もちつチャンネルです。さあ、今回なんですけども、いやー、びっくりしましたね。意外なところから弾が飛んできたっていう感じですけど、はい、まあね、ちょっとタイトルでびっくりした方もいるかもしれないんですけど、まさかのですね、大学側から武田塾に苦情、苦言っていうですねのがありました。まあ、すごいんですよこの話ね。なかなか面白いなと思って、まあ僕のとこにね、大学の先生から来たんですけど、直に武田塾に苦情って感じじゃないんですけど、あのね、なんて言ったらいいんだろうね、まあ、武田塾の出してる情報がまさかの大学で使われて、それで会議になったのね。で、会議になった時に先生たちが武田塾ってなんだってなったんですよ。まあ、某大学のね先生たちの会議でですよ、武田塾ってない。で、その僕にそれを教えてくれた先生は武田塾のこと知ってたんで、まあ、僕のチャンネル見てくれてる方なので、その人が武田塾っていうのは何かを大学の会議で説明したんですよっていうことがありました。一体なぜそんなことが起こったのかっていうのをね、ちょっと話していきたいんですけども、あ、別にこれ見る必要はないんですね、ただ充電してるだけでした。まあ、何があったのかというとですね、まあ、某大学でですね、授業中に、まあ、内職をしてた人がいたんですよ。で、内職をしてた人がいて、で、その人が先生にね、すごく怒られたわけですね。はい、いろいろとこう言われたわけですよ。で、それに対してその学生は、大学生ですよ、あの、勘違いしないでくださいね、中学生でも高校生でもない、大学生です。大学生がそれに対して先生に言い返したというか、メールを送ったんですね。私は悪いことはしていないとですね、その大学の授業で内職してたのは悪くないんだって言って、で、それは武田塾側が内職を進めていてっていう話で、どうもどこからちょっと歪曲したのかわかんないんですけど、大学の授業っていうのは聞かなくていい、内職をする方がいいんだっていう風に、まあ、誰がどう歪曲して解釈したのか、そういう話になったらしいんですよ。私がやってるのは悪くないんだ、大学で内職するのはいいんだっていうので、で、武田のブログのリンクが貼ってあったんですよ。それ、最初僕はね、その話を聞いた時は、え、大学の授業は聞かなくていい、内職すべきだ、そんな動画ないだろうって思ったんですね。そう、僕に来たから、え、なんかの動画でそんな話があったのかなって思って、いや、でもそのね、学校で、まあ、そもそも大学生に向けての動画なんか出してないから、武田塾って、そんなわけないと思って、そんなおすすめしてる、いや、動画なんかないですよって僕は言ったんですね。それ聞いた時に、え、どっかで話してる、これだったら、多分普通はその内職っていうのは、まあね、受験でね、そう、大学受験でもう受験まで時間がない、でももう勉強する時間がないで、まあ、授業によっては当然さ、全く関係ない、ね、その大学入試とね、受ける科目と関係なかったりとか、範囲が全然関係なかったりする時があって、で、それで内職をするっていう話の動画はあるけど、大学の授業でそんなのおかしいなって言って、で、いや、本当なんですよ、みたいに言われて、じゃあその貼ってあったリンクを見せてくださいって、そのね、学生が送った。で、動画かと思ったら、ブログ記事だったんですよ。で、ブログ記事って別にさ、各校舎が書いてるわけで、その武田塾本部側が書いてるわけじゃないんで、で、まあまあ、ある校舎のね、しかもね、5年前の記事だったの。はい。で、5年前の記事で、で、読んだんですよ。読んだら、どこにも大学で内職して、大学の授業は聞かなくていい、内職していいなんていうの書いてなかったです。だから言いました。いやいや、どこにも書いてないじゃないですかって。で、読んだんですけど、まあよくね、自称進学校とかで、こうね、課題とかをバンバン当てられたりとかして、それでもう勉強する時間がないっていう時に、まあしょうがない、もう最悪の状況、ね、もう勉強する時間全くないっていうんだったら、まあ内職するっていうのも手だっていう、そういう感じの内容の、思いっきり、あの、高校の話でした。で、だから、大学でしていいなんてどうでも書いてないんです。それで、まあ、こういう風に武田塾は内職を推奨してるんだからって言って、それが使われたんですよ。いや、まあ、なかなかすげえって思って、あ、そんなことあるんだなと思って、それが面白くないですか？もう、教員、会議になったっていうね。まあ、だから大学側に行ったわけじゃないですか、その苦情としてね、怒られたのに納得がいかないっていうので。で、そういう苦情言ったら、まあ、会議があったり、先生の呼び出しがあったりするんですよ。
だから自分自身もね、そのちょっと炎上した時ねありましたけど、まあそれ後で話しますけど、はい、いやまさかの会議ですよ。それで会議になって、で竹田塾ではこうなんだからっていう風に言って、で先生たち竹田塾って何っていういう風になって、でみんなでそのブログ記事読んで、多分ねだからね、そのブログ記事書いてる校舎はそのアナリティクス見ればわかると思うんですよ。いきなりその時にいろんな人が同じ時間にバーッと見て、ね、アクセス集中してますから、はい、5年前の記事がいきなりで会議になった。でそのね、その僕のだから知り合いの、ね、先生は知ってたんで、竹田塾っていうのはこういうところで、もう最近はね新しくできてくる塾はみんな竹田塾のモノマネみたいな感じになってるんですよってね、僕が動画で喋ってる内容ですけど、そのことを喋って、へえそうなんだみたいになったっつってましたけどね。まあもちろんね、それによってあの内職が認められるようになったとかはありませんよ、はい、これ大学の話ですか、あの大学入試とは違いますっていうのが、はい、ありました。びっくりしました。すごい影響力って思った。まあこんなこともあるんですね。面白かったです面白かったですっていうのもあるんですけど、そうそう、だからまあ何かしらこんな風にこれでね、その大学ではね、まあある学部というかでは竹田塾が一気に知れ渡ったっていう、そういう話でしたでまあそうそうそう、大学ってそういう風に何かが来た時って、まあ本人との話し合いがあったりとか会議になったりするんですよ。僕の場合は大学で働いてた時に一回炎上した時ですね。もうツイートないですけど、大学のねそのお金っていうのは、まあ、結構ね悪いことに使われてることがあると、ね、ブラックボックスになってるからって言って、でそれを書いたらめちゃめちゃ炎上し、めちゃくちゃ炎上したんですよ、ね、もうそのツイートは消せって言われて消してるんですけど、いや取っておきたかったですよ本当に。でそんなことありえないってすごい大学の先生たちから叩かれてさ、めちゃくちゃ叩かれて、それが僕が働いてたね当時の東進に行ったり河合塾に行ったりで大学にも行ったんですよ。すごいね、調べてわざわざね、そんなさ直に送れるのにですよ、僕に DM できるのに、はい、まあ、当時なんかそのね XQTwitter ですかになんかね、このなんか制限とかなかったですからね、送ろうと思えば送れるのにわざわざそこにね全部送ってとかやって、それでだから呼び出されてさ、大学で本当ですかこのツイートのやつは、お金っていうのはいろんな悪いことに使われてるって、でもバンバン出てきてるじゃないですかね、実際ね日大でもそれ出たし他の大学でも出てるのにさ、なんかそれ消さなきゃいけなくておかしいなと思ってたんですけど、まあ、それぞれに呼び出されたしね、あの炎上は言ったんですけど、で河合の時はそうだよ、もう河合塾辞めたからこれ初めて話せるわ。河合塾側はもう誰だか分かってると、だからあまり強く言えないんです。知るか知ったことか。そういう嫌がらせしてて、なんていうことがありましたね。そういえばちょっと話が飛んじゃいましたけど、はい、まあそういう感じで大学っていうところも面白いなと思いましたね、はい、という感じでございました。はい、ご視聴ありがとうございました。テイクウォッチン、すごい流れ玉みたいな話になって